江東区の冬木町会、300年の歴史をまとめた町会誌がこのほど発行されました。町会誌の名前は冬木町会由緒ある300年の歩み。町名の変化や人口の推移など冬木の移り変わりが記録されています。300年冬木町の歴史を勉強してみようかと、検証してみようかということで、もともと冬木町の遠隔誌がありましたから、それの基づいてというか、それからの流れも考えまして、それも合わせて作ってみました。冬木町会由緒ある300年の歩み、制作の中心を担ったのがこちらの名越さんです。こだわった点を聞いてみると、特に町会のいろいろな層の方に気軽に読んでいただければというふうに思いまして、それをまたできるだけ分かりやすくどういうふうに表現したらいいかということを大変苦労したんですけども、その町会のことを知るためのきっかけとしていただければというふうに思っております。古地図に記された冬木、冬木弁財天の周囲には池が広がり、今とは違う姿です。ちょうどこの辺りが江戸時代の深川冬木町といったところです。この後ろに千代堀川が流れてるんですけども、そこの間だけ町屋で、この火災橋通りより向こうの方は大きな池があったようです。こうした冬木の移り変わりも町会誌には記されています。また最近では新しいマンションが次々と建設されている冬木、町内で一番高い石間ビルの上からの景色を町会役員の皆さんと見てみました。イメージが全然違う、ね、しかしこれだけマンションが建つって言ったら、もう本当に昔の方から見れば考えられないですよね。全部平屋だったんでしょうからね。池だったんですかね。池とですね。冬木の町もやはり他の町同様に新しいマンション等は非常に建っておりますので、今ここに住んでいるということはやっぱりその人の生活基盤であり、広い意味でのふるさとということになりますので、そのためにこの町会誌が少しでもお役に立てればいいなというふうに考えております。